あれで準備 あれで準備。じゃあ、あれで準備するか。確かに歌いやすい。どうだろう。でも1曲目向きじゃないけど。僕だけの時間だ。もう誰も眠ってしまうがいい。本当の自分でいられて息ができる。太陽が昇った大地には光と影ができてしまって、その境目に立たされた時に息が止まる。星空をずっと眺めてると、そう眠るタイミングを失う。目を閉じるのがもったいなくて息ができない。きっと世の中にはたくさんの見るべきものが存在していて、僕はもっと外に目を向けて息をしよう。明日になればもう一度生まれ変われる。昨日までの自分のことなんてもう忘れてしまっていいんだ。息を仕方変えよう。君に教えられた新しい世界よ。思っていたよりも人生は楽しい。君に気づかされた孤独ではないこと。そう僕が勝手に背中向けてただけ。好きだ俺も。生きることは呼吸すること。急がないでゆっくりでいい。他の人と比べないで吸って吐いて自分のペースで。誰か好きになると知らぬ間に微笑む。思い浮かべるたび幸せな気持ちに。君と巡り合って僕
僕は楽になった。普通に息を吸って、普通に吐いている。君を好きになって、肩の力が抜けた。僕は僕のままで変わらなくていいんだ。好きだ好きだ、声に出してみる。君が君が好きだ。イエーイ。どうだろうか、どうだろう、どうだろうか。下手る歌う、下手る。ヘタレたちよ頑張れ。期待せてないってすっごく楽なんだよね。あいつにはできるわけないってみんな思ってるからさ。確かにこういうの向いてないし、一生懸命やらなくていい。頑張れって言葉これ以上言いたくない。だって君は十分頑張ってること知っているから、そこそこでいいんじゃない。向きになることない。辛くなってしまったら歩けばいいし、休んだって問題ない。人は誰だってだらしない生き物だけど変わってみたくなる。そう、これをきっかけに行け。心で一丁走ってみないか。さあ一度くらい、何が何だかわからないまま本気出せ。10秒だけやってみるか。何年かぶりに全力でサコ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 気持ちいい自分に。せーの、頑張れ。必死なのってさ、なんかかっこ悪くない？ちゃんとやってる人って尊敬するけどさ、そういう人って疲れないのかな。やるよ、僕も適当に。力の入れ具合誰もそれぞれだろう。汗をいっぱいかいてるやつとか、肩で息つくやつとか、努力が見える方が評価されやすいけど、ただ黙々と自分なりのペースで突き進むやつもいるってことさ。歩幅が違えばスピードも違う。順位は競わないよ、ただゴールを目指そう。進め、ふう。昔のまま生きててもいいけど、そう本当は昔はかなり速く走っていたんだろう。それをやる意味は何もない。しらけてるだけじゃ逃げられない。さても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 腰を上げて、せーの、頑張れ頑張れ。褒めてもらえない、僕らの人生、そんなの
どうでもいい、さあやるかやらないか、いくぞ。心で一丁走ってみないか、さあ一度くらい、何が何だかわからないまま本気出せ、10秒だけやってみるか、何年かぶりに全力でせこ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 気持ちいい自分に、せーの、頑張れ。僕はずっとヘタレだって言われてきた。自分もヘタレだって思ってきた。ここで一回ぐらい頑張ったってそれは変わらないけど、なんかちょっとやってみようかな。ヘタレだって言うときやるよ。一体誰のために走り続けてるのか、ふと疑問に思って立ち止まりたくなってしまう。こんな辛い思いしてどこへ向かっているのかわからなくなる。平坦で楽な道とかあるだろう。くじけそうな時には風を味方にして背中を押してよ。ペダルこいで回った車輪の分だけ夢に近づけばいい。呼吸は乱れて汗が溢れ出す。急な坂道は続いてる。もっともっと先へ。そろそろこの辺りで足をついてしまおうか。弱音を吐きたくなる。もうこれ以上走れないよ。僕たちの自転車はなぜに急いでいるのか。ただがむしゃらに理由聞いたとこで何になる。目指してるゴールはいくつの谷と山を越えればいいのだろう。ペダル止めて休んだ車輪の分だけチャンス遠ざかるもの。太陽は沈み星が輝いて明日のその道を照らすよ。次は生きることはペダルを踏み続けること。誰も苦しいものだ。自分のためだと答えは出ている。どんな道のりも人生だ。ペダル漕いで回った車輪の分だけ呼吸は乱れ
えて汗が溢れ出す急な坂道は続いてるもっともっと先へ。くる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 、おっと。神社ガールズの高橋彩香です。よろしくお願いします。夕暮れ帰り道、街が赤く染まる、そよ風が通り過ぎて揺れる影帽子、誰にも言えない私の初恋、そっと日記に書いた頭文字、好きなんです、心の中にロマンスをしまったまま、苦しくて泣きたくなるかくれんぼ、神社の境内に蝉の声が響く、色あせた低い空に光る一番星、小さな秘密が大きくなってく、昨日は夢に出てきた片思い、ごめんなさい、普通の顔でときめきは隠したまま、からぬように自分にも嘘ついてる、かくれんぼ、もう一回まただよ、もう一回まただよ、私の恋はずっと隠れたままでした。好きなんです、心中にロマンスをしまったままで、あなたに会うと苦しくて泣きたくなるかくれんぼ、
次はあれですよね。次はあれか。目の前の壁花を開けるんだ。月破れ満ち切り日だけ雪の半は振り下ろし前に進む。ああああああ、猫一列の友と手に手を取り合って生きていけるほど甘くはないさ。光が欲しいなら泥だらけになって死に物狂いで戦えよ。心が燃えたぎっているだろう、その暑さでいっぱい汗をかけよ。逆風にも立ち向かえよ。踏み越えろ切り崩せ、そびえる試練背中を向けるな。踏み越えろ壁蹴り飛ばせ、雪のハンマー振り下ろし前へ進め。理想と現実がかけ離れていても、本気になったら近づけるんだ。遠慮はいらないさ、仲間はいつだって競ってばかり合うライバル。淀んだ空気を入れ替えるんだ、川の水も流れなきゃ濁るだろう。全て捨ててやり直せよ。月破れぶち壊せ、目の前の壁穴を開けるんだ。月破れ満ち切り日だけ雪のハンマー振り下ろし前へ進め。
でも学的な確率だよね。学者たちも驚いた。コンピューター計算上じゃ絶対何かの間違いだろう。ある日突然に空から降る巨大な層遺跡みたいに衝突した。奇跡の人、何億年に一度きりの出会いだと思う。ありえないんだ、ありえないんだ、この広い宇宙で。何億年に一度きりの恋の因果と信じられない、信じられない、この胸にできてる愛しさの跡。流れ星なら見たことあるよ。すぐに消えてしまうけど、炎に包まれたって燃え尽きないで、地上に届いた愛の塊。過去の文献を紐解いても、ここまでのそう確かな気持ちが見つからない。価値ある人、この世界が変わるようなニュースだと思う。もっと知りたい、もっと知りたい、今起きた現実。この世界が変わるような星のサプライズ。一目惚れだよ、一目惚れだよ、君のこと待ってた。YouTube の時、予言の書にも書かれてない心の隕石。そんなバカなと、そんなバカなと何度もつぶやいた。そんなバカなに一度きりのまさかだと思う。会えてよかった、会えてよかった、新しい気持ちが生まれた事実。誰かに話したかった、今目撃してることよりも不思議な恋愛、私のヒストリー。素直になれない自分がいて、気持ちとの逆のことを言うなんて子供じみてる。あなたに優しくされるたび、冷たくしてしまうのは微笑みに自信ないから。心を開かずに浮き流し背を向ける。始まらなくちゃロマンスも終わらない、臆病者だよ。愛のストリーパー求めるなら、身にまとう全てを脱ぎ捨てよう。愛のストリーパー、まばらかの本当の私を見てよ。何もかっこつけずに
誰にもなりたい自分がいて、どこかで見栄を張ったり嘘ついてごまかしてるよ。あなたに告白されたって、手にしたその幸せをなくすのが怖くなるから、あれこれ考えてしまうより、まっすぐに傷つくことを恐れずに思うまま大人になりたい。愛のステージで一人きり、この胸の言葉を伝えさせて。愛のステージで隠さないわ、恥ずかしい本音を晒す、それが今の私よ。眺めていても構わないやけ、広げバリアを張って、その布で隠すより私にせよ。愛のストリッパー求めるなら、身にまとう全てを脱ぎ捨てよう。愛のストリッパー、まばらかの本当の私を見てよ。恋のダンサーよ、求められて高まった心を見せるよりも、恋のダンサーよ、しかった愛しさを見せてあげる、すべて脱ぎ捨てたまま。頑張ってるとみんなに聞いていたよ。本当は今すぐにでも僕は駆けつけたかった。メール抽選なかなか当たらずに、君の夢ばかり見てた。シアターの女神、ようやく会えたね。こんな近い距離に素敵な君がいる。シアターの女神、初めてここに来れた。テレビやグラビアより君が好きだ。毎日
して誰より努力してる。いつかは君の夢がきっと叶いますように。どこにいたってハートは釘付けさ。僕は君だけを見てる。汗をかいた笑顔、噂以上だね。一生懸命さに心が打たれるよ。汗をかいた笑顔、何度も会いに来たい。生きてくその楽しみ、見つけたよ君が好きだ。距離に素敵な君がいる。シアターの女神、初めてここに来れた。テレビやグラビアより輝いた君が好きだ。気がないですね。シアトンの女神こと高尾さやかです。初恋よこんにちはがないので、嵐の夜にはの夜にはそばで眠りたい。ガラスの窓を強く叩く激しい雨風よ。あなたに抱かれて全て忘れたい。時計の針もカレンダーも今いるこのベッドも二人だけの世界。出会いと愛し合う順番が彼女よりも遅かっただけ。神様を恨んでみたところで過去は過去でしかない。親友の彼を奪うなんてひどいやつだよと言われても構わないよ。あなただけいれば敵を作ってもいい。最低の女ね、地獄へ落ちるでしょ。豪華に焼かれて苦しみながら灰になるよ。愛という名のエゴイスト、誰に求められない。嵐の夜には覚悟決めている。どこかで光る稲妻は怒りとジェラシーね。あなたのその胸、顔を埋めたい。
自分が幸せになるために彼女を不幸せにしてしまう本能とは行動をしてから後悔しないものよありえないことと分かっては意識のナイフは手加減も知らないよ周りの人傷つけて自分も傷つくでしょ嵐の夜にはそばで眠りたいガラスの窓を強く叩く激しい雨風よあなたに抱かれた全て忘れたい時計の針もカレンダーも今いるこのベッドも二人だけの世界夜なら何があっても窓の向こうがあれよとも全く関係ないあなたに抱かれて一人占めしたい彼女のことも世間体もどうでもいいことだわまるで別の世界キャンディひとつ口に入れて舌のその上で転がすのよ甘くてちょっと酸っぱい元気ラララララララエディバディゲエディバディさんCC バイクでちょっとその辺まで土曜日の昼下がり日差しがうらら iPod でミュージックを聴き入りの帰ら嫌なことなんか全部忘れちゃえるからねキャンディひとつほらほっぺの中幸せになれる呪文みたい笑く天敵人生はきっとなんとかなるといつも心で雨を舐めてる我天外走って振り間を覗いて知り合いに手を振って雑誌を買って泣き虫な子供をたまらせるように ご褒美があればもう
こんで文句とか口は言わなくなる。エディバディゲエディバディソク何屋さん、今よりももっと楽しいことをいつも求めて雨を探してる。涙がこぼれてしまうときはポケットからさあの魔法。はい、エディバディ、はい、エディバディ、はい。ディバディサクどこへ行こうか。女の子は楽天的、人生はきっとなんとかなると、いつも心で雨を舐めてる。エディバディゲエディバディソラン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 エディバディゲエディバディソン。クロスの練習が終わった夕暮れ時、チーム内で部室へと向かってた。廊下の端から聞こえてきたよ。タオルで隠した泣き声が、ロッカールームボーイ君はベンチで背中を丸めて何に挫折したの。ドアの隙間にシルエット心が折れているなら手当てをしようか。青春はいつだってもどかしく残酷で、光と影を作る涙の通り道、孤独のその壁一枚隔て、誰かが傷つき叫んでいる。廊下ルームボーイ君は自分で立ち上がるしかない、きっとわかってるはず。同じ痛みを知った私が涙ぬぐった、勇気をあげよう。静かに閉めて
夢にまた火がつくまでなくされはしない。次がないんだよね。夜風の仕業がないんだ。というわけで次の曲にどうぞ。着メロであなたから呼び出された夜、親も起きてるしご近所の目だってあるでしょ。勝手な一目手に負えないチャージに着替え仕方なく電池を買ってくるなんてバレそうな嘘をついたチャリンコを漕いでそこだと濡れた髪を風がとか悔しいけれどなぜ怖くなく胸が弾むコンビニへ100メートルいつもの雑誌コーナーで一目だけ顔を見たい。すぐに帰らなきゃいけないのに愚かだって分かっていても好きなもんはしょうがない。無理なこと言っていつも私を困らせるの。あんな彼はダメ、友達はみんな反対する。優しいとこもあるんだって微妙にあなたをかばってる。本当はいい人なんだってわがままな子供なんだけそろそろ行かなきゃ。言ったらいつの間にか髪も乾く寂しいけれどちょっと時々名残惜しい。コンビニへ100メートルそんなに必要ない電池一瞬でも会いたかった。ごめんなんて謝らないでよ。恋はいつも強引なもの好きなもんはしょうがない。コンビニは私を試してるつもりでしょ。愚かだって分かっていても好きなもんはしょうがない。この音楽面白い。
ませんね。バタだけど何にも起きない私たち、女の子なんか興味ないようにずっとそっぽ向いてる。普通なら10回目のデートくらいでそろそろさりげなく近づいて、手を握ったり肩を組んだりキスだってありなのに、友達以上になろうとしないの。気遣いなんかはいらない、遅いかかったよこんな関係って、なんかちょっと不自然でしょ。もっと愛を深め合いたい、好きと言ったら好きだと答えて、もっとあなたを好きになるから、遠慮をしたっていい人なんて褒めてくれないよ。やっと二人は出会えたんだから、イチャイチャとくっつきたいのよ。飽きれるくらいバカアップルデイ、今日こそ恋人になろうよ、幸せな恋人になろうよ。親友にどこまで進んだのか、いろいろ聞かれて困るのよ。男の子たちは鼻息荒く迫ってくるって言ってた。地下鉄の改札口で別れる時もそんなにあっさりと帰るのね。見つめ合ったり指を絡めたり抱きしめてくれなくちゃ。例えば恋ってキャッチボールのように、一つのボールを二人で投げ合うものよ。私が一人で聞かしててもおかしいでしょ。ちゃんと愛を受け止めなさい、好きになったら全力投球だから、あなたも豪速球で手を抜いたり手加減をしたり、マイペースじゃ物足りないから、もしも二人が愛し合ってるならベタベタとくっついていよう。装飾よりもっと油っぽく、今日から恋人になりたい、本当の恋人になりたい。答えてもっとあなたを好きになるから、照れてたって遠慮をしたっていい人なんて褒めてくれないよ。やっと二人は出会えたんだから、イチャイチャとくっつきたいのよ。飽きれるくらいバカアップルデイ、今日こそ恋人になろうよ、幸せな恋人になろうよ。
をすると世界が変わる。いつか誰か自慢してたバラの夢は美しいけど儚すぎる命。誰が悪いわけでもなくて時刻表の時間通り走り出した思い出たちと頬に落ちた涙。できるなら引き止めてもう一度ハグをしたい、キスをしたい、甘えてみたい。さよならの金縛り、悲しくて動けない。夕暮れの駅のホームドアが閉まる電車。さよならの金縛り、切なくて動けない。あなただけ言ってしまう。一人忘れられたベンチでぼんやり今見送る恋の終わり。ホワイトアウト、景色さえも全て消える。バラはトゲを残したままで、花はどこにもない。声を出して叫びたくても自由さえも奪われてる。体中を縛ってるのは今も愛のロープ。優しさを見過ごしてもう二度とハグできない、キスできない、甘えられない。弱虫の金縛り、愛しくて動けない。まっすぐに光る線路、過去と今と未来。弱虫の金縛り、苦しくて動けない。追いかける力もなく風が通り過ぎたその後、答えがもう見えない。縛り悲しくて動けない。夕暮れの駅のホームドアが閉まる電車。さよならの悲縛り、切なくて動けない。あなただけ言ってしまう。一人忘れられたベンチでぼんやり今見送る。海岸線を走る列車で家族と向かった夏休み。長いトンネルを抜けた時に麦わら帽子が飛ばされた。あの頃の絵日記を開くたび思い出すよ。蝉の合唱と壊れた扇風機。
潮風の招待状もらったよ。おばあちゃんの家まで久しぶりに出かけよう。縁側に寝転んで昼寝しよう。冷たい井戸の水につけてたスイカは田舎の味がした。種の飛ばし方見せてくれたいとこの笑顔が懐かしい。浴衣着た夏祭り、綿菓子が好きだった。空に打ち上がる大人びた花火、潮騒の招待状聞こえるよ。入道雲の彼方に主のいないかぶらぶき、石段に腰をかけて話ししよう。海が見える丘で眠っている、今もおばあちゃんが待ってくれてるようで、悲しみはいつしか美しい花になる。潮風の招待状もらったよ。おばあちゃんの家まで久しぶりに出かけよう。縁側に寝転んで昼寝しよう。潮騒の招待状聞こえるよ。入道雲の彼方に一人きりで出かけよう。喜んでくれるはずよく来たねと、大人になった私のこと見守っていてねずっと。アンコールか。チャイム鳴ったら誰より先にドアを開けて外に飛び出そう。勉強なんかできなくたってもっと大事なことがある。グラウンドのその真ん中で校舎に向かって叫ぶ自分に正直に俺は行きたい。君が好きだから、振られたっていい。本当の気持ちをごまかしたくはないんだ。君が好きだ、どんな過去悪くたって溢れるその思いを飲み込まないよ。誰に冷やかされたって言いたいことは言わせてくれ。世界で一番好きだ。窓に映
ち馬たちよ、耳の穴をかっぽじいて聞け。体裁なんか構わないんだ、ちゃんとちゃんと伝えなきゃいけない。こんなに大きな青空。よいしょ。どっちがいいかな。どっちがいいかな。サワークリームばっかり。じゃあサワークリームにしよう。サワークリームの方が賞味期限は近い。ほう、2種類しかなかった。結構ですな。いつもは5種類ぐらいある。おいしい。めっちゃうまっ。なんじゃこりゃ。
それが美味しい時の証拠。コンビニの堅揚げの方、堅揚げ。早い。誕生日トールさんおめでとう。おめでとう。鏡。
ちゃった。でもさ、そう、全然振りがわかんない。なんかこんな感じだったかなっていうのはあるけど、全然振りわかんない。シアターの女神、こんなだったような。こんな近い距離にこんな素敵な君がいるんで。全然私公園見ながらさ、振りとか全然覚えてなかったから。なんとなく。ペンライト、ペンライト持ってたけど、全然ペンライトカラーとか知らなくて、ただ持ってるだけ。公園いいですね。したいですね。私で何が好きかな、鉄菜も好きですけど、鉄菜ってなんかなんだろう、研究生なんだよな。鉄菜めっちゃ動いてるイメージがあるんだよね。ずっと動いてる気がする。でもしたい、鉄なしたい。シアターの女神は。そうだね、衣装がすごいなって思うけど、
思ったらすごいな。あーでも動きやすそうだけど、ダンスしやすそう。いいな、公園見に行きたいな。そっち側。シアターの女神だったら、初恋よこんにちはか、キャンディーしたいな。可愛い系をしたいって。そのって一曲僕らの風なんや。ね、女神さん衣装すごいよね。僕らの風めっちゃいいよね。でめっちゃ元気なイメージ。タンバリン持ってる。いいよね。すごい詳しい人がいっぱいいて嬉しい。このルームに。私が学生の頃こういう話全然できなかったから今できてることにすごい嬉しさを感じてる。アメピ、私もアメピはねすごい好きなんだよね。やってみたいね。みちさんしとったかな、確か最近。僕は中でマンゴーナンバー2、手をつなげながらチャイムラブソング。やばくない、この4曲全部めっちゃいいやん。この4曲やばいわ。この4曲でも私もう結構満足かも。いやー満足やなー。うーマンゴーナンバーツー。でもあれよね、2期生も公演するって決まったけど投票で決まったんですよ。僕の太陽が1位だったから僕の太陽になったけど、もしかしたら手綱っていう線もあったよね。
の太陽公園すごい人気なんだ。1位僕の太陽を、2位なんだと思う？パジャマドライブ。で3位、1票差で、2位との1票差でパーティーが始まるよ。パーティー、研究生っぽいよね。で同じ表3位シアターの女神でした。全然なかった鉄な全然なかった。でも1位は2位と20票違う。僕らの太陽、パジャマドライブ、パーティーが始まるよ、シアターの女神でした。え、鉄の鉄の4位じゃない？いいと思うけどな。今の研究生がするってなったら、やっぱ鉄な、今僕対してるかあ、リセットね、リセットね。他の人ったらね、何だったんだろう。グローリーデイズ、え、グローリーデイズだったっけ、ユニット分け最初。グローリーデイズ、この胸のバーコード、ウィンブルドン、雨のピアニスト、チョコの行方。全部いいやん全部いいやん。すごくない？で、イノセンス、ロマンスロケット、恋の傾向と対策、大好き。え、めっちゃよくない？ロープの友情、火曜日の夜、水曜日の朝、遠くにいても。ロープ持っとるやつ。制服の目、制服の目もういいよね。恋を語る詩人になれなくて合格キスアンテナ、制服の目
いいね。オオカミとプライド、オオカミとプライド、合格キス。遠くに遠くにいてもいいよね。水のないプール、なんか一曲はこういう曲があるよね。水のないプール、ピノキオ軍合格キスってどんなんだっけ。あ、ねえ二人のためにねえ恋をやめましょう、今そういう時期じゃないこと分かってるでしょ。ドゥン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 。もろ、懐かしすぎ。流れもいいよね。それはダンスの先生も言ってた。全然なんか公演とか知らんかったけど、僕隊見て流れがすごいって言った。ちゃんと考えられてるって。メーガーね、メーガーね。え、だるい感じでメガネ持ってるじゃないですか。なんかあれ一人あ、なんて言うのあ、なんて言うのかな。なんかメガネ、メガネまでは聞こえるけど、そっから聞こえん。ドゥルドゥルドゥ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 ンドゥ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 ン。あれは公式、公式っていうかさ、あ、そうなん。あれメガネかけとるメンバーって変わっていくんかな。あ、生誕祭の子は生誕の子になる。面白い。あ、衣装としては決まってる。そうだよね。いやー、そうだね。メグはね、メグはね、メグはね、やっぱりなんちゃららね。面白いなぁ。僕の太陽、僕の太陽公園もいいよね。
ドリーミングガールズ。レイダウンがあるってのが他の公園との違いがわかりますね。だいぶ違いますね、それで他の公園と。ニキでもねしたいんだけど。なんか今あのそう研究生ちゃんがしてるからなんかみたいな感じだった。そう、おー最終ベルもしたい。最終ベルっておしべとめしべのやつがあるやつだっけ。あ、そうや、マンモス、マンモス私の大好きなマンモスあるやん。回遊魚があるんか、なるほどね。え、でも本当にマンモスさ結構テンション上がるよねなんかめっちゃ上がるよねテンション。キャパシティ、私ボーイフレンドの作り方も好きなんよね。そしたらマイカーがしてて、あとは最終ベルが鳴るでメンバーが前に来てくれるんよ。劇場公園はいやね、競りがあったりするからそれもあるもんね。でも実際に競りがある公園でライブしてみたらちょっと怖かった。慣れたらいいかもしれんけどちょっと怖い。みんな言うんじゃあそうなんだろうね、みんな言うんなら。その点怖さはないね、普通の会場だと。いや、なんか怖いよねあれ。
続きしよう。あ、隙間もあるんか。確かに。なんか急に上がって急にこけたら怖いし。なんかつまずきそう。今日 Wi-Fi 調子よい。ヒールとか挟まりそうだよね。すごいよ、ほんと。顔が見えんくない。天井まで行きます。今日ってさや欲しいほら STU、 あなたは今日ってさや欲しいほら STU、 あなたは今日ってさや欲しいほら STU、 あなたは今日ってさや欲しいほら STU、 STU ほてえステージどうですか。あまりに近すぎてオーマイガーでしょ。歌とかダンスはどうですか。これが噂の STU です。大勢いると迷うでしょ。誰か一人を応援して、あなたは今日でさや欲しいほら STU、 あなたは今日でさや欲しいほら STU、 あなたは今日でさや欲しいほら STU、 あなたは今日でさや欲しいほら STU。 他のチームとどうですか。うちらが可愛くて最高でしょ。グダグダ MC どうですか。なんでもありの STU です。パフォーマンスが目を引いたら推し変したって構いません。あなたは今日でさや推しほら STU、 あなたは今日でさや推しほら STU、 あなたは今日でさや推しほら STU、私のことを好きになって教えてくれたら嬉しいです。あなたは今日でさや欲しいほら STU、 あなたは今日でさや欲しいほら STU、 あなたは今日でさや欲しいほら STU、 あなたは今日でさや
ています。成長してる STU に聞いてください。どんなに売れてもここで歌っています。結局誰もみんな STU推ですよね。はい、僕らの紙飛行機を小高い丘の上から飛ばそう。みんなの想いを乗せて地平線まで行け。どこに飛ばそうかな。自動車の整備工場、油だらけのガレージで、みんなで設計図広げながら空を飛ぶこと夢見た。愛をしたり喧嘩をしながら何回もやり直して完成。ありふちがうまくゆかない、本当の風感じてみよう。なんかまとまぶたを閉じて青い空の彼方へ、デリバリーのピザをかじって、夜遅くまで髪を折った。翼のその形とバランス納得できず苛立つ。計画通りに進まないものさ、並べることチャレンジ。ああ僕らの紙飛行機を小高い丘の上から飛ばそう。みんなの想いを乗せて地平線まで行け。どこにしようかな。僕らの紙飛行機は未来の風を探してるんだ。みんなの希望を乗せて諦めないで飛べ。ああ僕らの紙飛行機を今でもこの胸の奥と
正解は飛ばさないでした。正解飛ばさない。想像できなかったでしょ。でしょ。何歌おうかな。もう公演終わっちゃったよ。公演終わっちゃったけど。シアターのサーヤンでした。シアターのサーヤン。シアターのサーヤン。サーヤンは女神でした。シアトの女神過去サーヤンでした。自分で言う？自分で言っちゃう？恥ずかしいな。自分で言っちゃった。じゃあ他のやつどう？人差し指空に向けて巻きつけよう。白い雲ともやもやした気持ち、悩んでいたって仕方ないよ。行こう明るく、嫌なことの一つくらい誰にもある。下を向いて落ち込んでたってダメさ。心のその空晴れ渡るまで上を向くんだ。君が
等しさが目印さ。太陽は何度も夢を見る、永遠にあの地平線から眩しい光はエネルギーに、君は今僕の太陽。一人きりで夜の闇に怯えないで、僕はいつも君のそばにいるよ。もし世界中が敵に回っても僕は味方さ。だから悲しいことなんて忘れて、なんでもないように笑って、一人じゃないよ君は、夜明け待つ人がいる。太陽は何度も夢を見る、青空を今諦めないで、時には雨が降るだろう、泣かないで僕の太陽。太陽何度も夢を見る、雨雲にもし覆われたって、待ってる誰かを思い出して、君だけが僕の太陽、君だけ。太陽、ふふ、空の裾野から朝の光が溢れ出す、サンライズサンシャイン、ダムの門を開けたように今清き水が流れて、砂漠の街を満たしてく、 Every day, every time、 僕は今日も生きてる、 Whoa, whoa.
校に行って友達とふざけ、少しだけ授業も耳に入って、大人たちの情をつけられることがどれほど大切なことなのだろう。乱さないようにルールを守って、食べの時計をぼんやり見てる。水道の水が出しっぱなしで、いつの日か僕だけ溺れそうさ。この今を青春と呼ぶのならば、どうやって過ごせば輝くの。鏡の中の僕は相変わらず、未来へと続く道の上で、もっとジタバタしながら、やりたいことだけやればいい。失敗したってもう一度やり直そう。何も恐れることはない。遠回りでも時間はある。 Anyway Anytime 僕はずっと歩いてる。知らないくせに愛の歌いつも手で挟んでるよ。戦争のない国に生まれ育て、平和とは何か考えもせずに、地球上の全ての人たちを幸せにする、その理想にはあまりに僕は無力として、誰かヒーローになる日を待って、虚しくて切なくてやるせなくて、心の器は空っぽで、生きることの意味を考えるたび、未来涙ばかりがこぼれる。もっとジタバタしながら、あちこち傷を作ればいい。ファーストタイム痛くたっていつかかさぶたになるだろう。血を流したその後は強い自分になれるはず。Say no, say yes、 生き方を声に出そう。 Wow。 しながら、やりたいことだけやればいい。失敗したってもう一度やり直そう。何も恐れることはない。遠回りでも時間はある。 Anyway Anytime 僕はずっと歩いてる。もっとジタバタしながら、あちこち傷を作ればいい。いつかかさぶたになるだろう。血を流したその後は強い自分になれるはず。 Say no, say yes、 生き方を声に出そう。曲大好き。パチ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 。めっちゃいい曲やな。何しようかな。
ロボットダンスの練習しとこうかな。鉄縄はね、全然ないんですよね。カラオケの中。ロボットダンスの練習しとこう。ステート。風はなぜに泣いているのか、誰が僕に教えて。ねえ、そして人は無力と思い知る。何を語ろうとそれは止まらない。ああ偉そうに聞いてるの無駄だとわかる。どうであろうと僕は風を無視できない。
どこで誰が泣き声あげようが、僕はそれを思いやる余裕がない。こんな情けない自分の聞き違いだと納得をして、風の中を歩き出そう。無力。ボクボクも歌おうか。海岸に見える街の明かりが美しく瞬いて見えるけど、どんな夜が囁いてるのか僕は知るすべない。君に何回 LINE したって既読がつかないのはなぜだろう。どこで誰と何しているのか、恋は疑り深い。それならいいさ、今すぐにでも君の元へ駆けつけたい。桟橋から飛び込んで海を泳いで渡ろう。たとえ雪が舞い落ちようとも、誰よりも誰よりも、もう僕はじっとしていられない。愚か者としの指さされても、本気とはそういうものだろう。こんなにもこんなにも愛おしくて、君しかもう見えていない。ゆっくりとゆっくりと除菌失う。愛はいつでも人を狂わす。そして僕が僕じゃなくなる。遠い彼方のあの輝きは遠ん？ふつぶだよ。真実とはそういうものだ。無理に見たくはない。ここで焼きもきしてあやふやはいけないことか。もどかしさが恋なんだ。手に入らないから恋だ。寄せる波こそが募る想い。不器用に不器用に人を愛し、悲しみの深さに怯えて、ほんの少しの思い出を抱きしめ、傷つかないこちらの騎士よ。不器用に不器用にただ一途に、大事な人を持ってたい。臆病な男だと笑うがいいさ、まさか涙を流すなんてね。僕はそんな僕だったのか。光の浮かぶ海の水面、それはどっちに
語りかける。永遠が帰ってきても既読スルーされたあて、君に落胆したりしない。誰よりも誰よりも愛したせい、もう僕はじっとしていられない。愚か者と知る指さされても、本気とはそういうものだろう。こんなにもこんなにも愛おしくて、君しかもう見えていない。ゆっくりとゆっくりと除菌しない、愛がいつでも人を狂わす、そして僕が僕じゃなくなる。何かが起きたぞ。何かが起きましたね。何かが起きた気がしますけど。あちゃ。あちゃちゃ。これさ、私滑舌よくうまくいかんかもしれんけど、歌ってみよう。雪を振り絞って私から切り出した、どうでもいい話題に紛れ込ませて隠していた切なさとか愛しさとか伝えてみた。あなたは少しだけ困った顔しながら、付き合っている彼女がいるなんて、それでもまだ気を使って微笑んでくれたから惨めになる。このタイミングで無理して言わなけりゃ怪我しなかった。誰かがいつか好きだと言ってくれる日まで、自分の方から絶対僕がくなんかしないよ。だって突然膨らませた心の風船が割れて、しゃがみ込んじゃって立ち直れない。気になるならでも簡単なことだけど、差しさ愛の奇跡に近いのかもしれない。あっという間に希望が切れ、それでも何の屈託もない、綺麗な夕焼けに悪態つこう。そんな大事じゃなく小さな幸せでいい、恋が叶わなくても恋してたい。二人の関係が微妙に気まずくなる、最悪の事態にならなきゃいいけど、そうなのねって引き際よく精いっぱい強がってた。話題をすぐ変えて餃子の話をした、脈絡なさが自分でも痛いよ。焼き餃子も水餃子も今の私にはどうでもいいのに、思いつきで口にしちゃいけない感情だった。誰かが先に好きだと言ってくれる日まで、君のままじっと待っていようと思った。もうずっと
自分の方から思いを打ち明けたりはしない。深呼吸一つして冷静になろう。今までのような友達に戻りたいけど、やっぱり何かが変わってしまったかもしれない。そんな自分のバカさに呆れ後悔をしてもしょうがない。普通の星空にほっとかれてる。昔からどんな秘密もしまっておけない気のなかたすみ、正直者なんて自慢できないよ。誰かへの愛しさごくりと飲み込んで夢でも見よう。誰かがいつか好きだと言ってくれる日まで、自分の半から絶対合うたくなんかしないよ。だって突然膨らませてた心の風船が割れて、しゃがみ込んじゃって立ち直れない。好きになるなんても簡単なことだけど、そうせざる愛は奇跡に近いのかもしれない。あっという間に希望が消えて、それでも何の屈託もない。綺麗な夕焼けに悪態つこう。そんな大事じゃなく小さな幸せでいい。恋が叶わなくても恋してたい。2番めっちゃ久しぶりじゃない？めっちゃ久しぶり。いい曲。好きなれ。トゥルストゥルストゥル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 。誰に何を言われたって気にしない。だってたった一度きりの人生じゃないか。好きなように生きなきゃつまらない。やりたいようにやらせてもらうぜ。みんなからやめろって言われるけれど、君に会った瞬間恋してしまったんだ。こういう連絡がいっぱいいたって、遠い場所から眺めるだけで構わないよ。恋に一番大事なのは自分の気持ちだろう。相手がどう思ってるかなんて全然関係ない。好きになれただけでなんて幸せなんだと思う。運命ってやつを本当信じてしまった。僕はずっと君を好きでいるし、そんな存在に巡り会えたことに感謝する。それ以上の未来望んではいないんだ。愛は与えるものさ。トゥルストゥストゥルルトゥルストゥストゥルルトゥルトゥルストゥストゥルルルトゥルストゥストゥルルトゥルトゥルストゥストゥルルトゥルストゥストゥルルトゥル。お前で釣り合わない分かっているさ。親友のことを無視したくなるくらい。君にぞっこんで飽きられても、自分が出てそうな世界やバラ色なんだ。恋が相手のこと以外
ついているんだと思う。占いってやつを信じてなかったけど、できるならラッキー続いてくれ。君の答えまで何も期待をしてないよ。愛されなくたって愛せれば満足だ。愛は求めないもの。おーヘンリー、賢者の贈り物。お互いが愛って思って、あの風に愛したいんだ。君は好きでいられること、僕はついているんだと思う。占いってやつを信じていなかったけど、できるならラッキー続いてくれ。好きになれただけでなんて幸せなんだと思う。運命ってやつを本当信じてしまった。僕はずっと好きでいらしい。そんな存在に巡り会えたことに感謝する。それ以上の未来望んではいないんだ。愛は与えるものさ。好きなおるでした。っていう、いいね。人間関係こう。人間関係得意な方じゃなくて、一人きりが一番楽だと思ってた。誰もいない冬の浜辺も僕は寂しくなかった。街の中にも何人がいたって、喧騒が溢れてたとしても、語りかける誰かがいなきゃ孤独を感じてしまう。潮風に吹かれたくて自転車を漕ぎ続けた。国道の坂を登ればほっとしてくる。人生であと何回この海を眺めるだろう。お果てに腰掛けていつも問いかけて夢について生きるとは何かと答えずに黙ってても聞いてくれるんだ。友は波の音、先週なんて悩みばかり多くて、ふと気づけばうつむいて歩いてた。自分だけが最悪だと自己嫌悪の日々だった。そう誰かに打ち込めればいいけど、なぜだろう恥ずかしかったんだ。こんな風に
両手伸ばして深呼吸しようか。大人になってしまってもこの海を眺めていたい。そう僕だけが知っている一番美しい場所で恋をしたら、その人だけ連れてきてあげたい。思い出がキラキラとずっと反射する。僕の友達よ。眺めるだろう。防波堤に腰掛けていつも問いかけているよ。愛について夢について生きるとは何かと答えずに黙ってても聞いてくれ。幸せとはどこに存在するのか、手をかざせば誰にも見えてくるよ。パチパチ。最高。暗闇とか歌っちゃう。暗闇な、むずいよね。太陽は水平線の彼方を目指して、歩かきたたらかする夕暮れに、何かをやり残してるような悔いはないのか。僕はまだ帰りたくない。やりたいことやりたくないことやらされながら、理想と現実がごっちゃになっている日々。この空とこの海がほら分かれているように、失うものがあるってことさ。都会で暮らす友は窓しか見ていないらしい。やるせない孤独の時、泣き言誰に言えばいい。夜よ僕を詩人にするな、綺麗事では終わりたくない。生きることに傷つき、うろたえて無様でいたい。次の朝がやってくるまでに、今持ってるものは捨てよう。丸裸になって気づくだろう、暗闇のその中で。目を凝らしてみれば何かが見えてくる。私たちは自分が輝いているその位置と、宇宙の果てで誰かに見られてる自意識。どこかで消えていた光を知っているのか。僕は始まってもいない。欲しいものいらないものに境つかなくて、
手を伸ばして舞う若さはいつも強欲だ。大人さはその分別があることというなら、理由に落ちないがいかなるものか。ふるさと捨てて僕は絶対暮らせないだろう。水平線見えなければ今いる場所がわからない。夜よ僕に歌わせるなよ、想像だけの愛の世界は都合のいい思いやりばかりで説得力がない。どうせならばもっと生々しくお互いの正体を明かそう。取り繕っていても虚しいよ、暗闇のその中で聞こえてくるのは希望の足音か。防波堤の上に立って僕は叫んだ。波の音よりも大きく自分へと届くように。夜よ僕を詩人にするな、綺麗事では終わりたくない。生きることに傷つきうろたえて幼でいたい。次の朝がやってくるまでに今持ってるものは捨てよう。丸裸になって気づくだろう、暗闇のその中で目を凝らしてみれば何か